光。喉大丈夫ってね、大丈夫です。少しずつ愛してる、ありがとうございます。ヤスルパンさん、ありがとうございます。のぼりんさん、ありがとうございます。僕の見たかったのさ、ポテト頼んでやって。ポテトか、ポテトまだ早いな。まだ早いよ、来たばっかり。ポテト、おどむさん、クマありがとうございます。ドリンクは一応2杯、ちょっと飲んじゃったけど一応2杯あります。こんばんは。そう、2杯。ウワンさん、手間にありがとうございます。ダニーさん、結婚してみそう、ありがとうございます。ジンジャーエール？違います、リンゴジュースと白ぶどうです。とっちゃん、クマありがとうございますね。今日はカラオケは騒がしい、ジョイサウンドです。だから小豆島に行こう、あるダムでもあるか、小豆島って。確かにメロンソーダ、あれ小豆島なかったっけ。ないのか、小豆島があるのはダム？ダムか。ふーたパパさん、かわいい、ありがとうございます。まあ小豆島は家でいつでも歌えるからいいや。ないんだね、曲名で検索したら出てくるかな。でもジョイサウンドの方が、でもさ、小豆島を撮るか STU の曲いっぱいを撮るかですよ。だったらジョイサウンドの方が良くない？小豆島を撮っていつもと同じダム行って STU 曲があんまりないよりは、ジョイサウンドで STU 曲がいっぱいある。海の色とかありますから。海の色ショールーム、ダムないです。ないな、小豆島。そう、春夏秋冬とかダムはないので、ジョイサウンドはほとんど入ってる。そう、みんなが聞きたいのは小豆島だけじゃないでしょ。一瞬のスリルとかも入ってるしね、神様もあります。神様は病もあるか、恋は仮病中とか自然淘汰主義、ほらほら青春各駅停車いっぱいある。
目は、あいう。じゃあ1曲目これいこう。ではでは1曲目カラオケ配信スタートです。一人盛り上げ。タンバリンとかないの？なんだろう、隣かな。え、配信しちゃダメですとかないよね。なんだろう、わかんないな。隣かな、一家じゃん。え、微妙。隣かな、見られてる。なんだろう、
まあいいや。海の色を知っているかでした。でもライトチカチカしてない。ライトある？じゃあ次。神様はね、フルで歌えるかわかんないけど、神様。一応入れてみよう。フルではやったことないから。ずっとその言葉がり、神様がもう満喫する。
ペ様も呆れるくらいにでした。ありがとうございます。何歌おうかな。一瞬のスリル、一瞬のスリル、あれ曲難しいね。あの追いかけはあるけんさ、一人じゃ難しい。
え、めっちゃ口忙しかったもん。
パイなくなった。続いて、じゃあこれ夏ということで、夏ということで、
何にしようかな。これにしようかな。なんじゃろ、なんじゃろな。5期生の曲です。これめっちゃ歌いやすいんだよね。私の声が低いから多分。そう、1番のノアピとリオツンはモノマネちょっとできる、見せてる。いい曲。幽体離脱はちょっとまだ歌えんのよな。
スマーピーのものがね。あら MV も漏れたしぜひって3期生ファンが3期生ファンじゃん。サビは歌えるよ。歌いたいけどサビ以外多分微妙なんだよな。こっそり歌おうかな。こっそりとは。歌ったことないけんな。こっそり歌おうかな。幽体離脱した経験ありますか？幽体離脱、まるで自分の魂が体から抜けていくような、そんな様子を客観的に眺めている感じ。あれって練習したいとできるようになるの知ってました？見た夢その面白さをどんなに一生懸命喋っても誰にも伝わらないように、もどかしさのイライラしてくるよね。必死な私が抜け出して客観的に私を見てる、情けなくて笑えてくる。じゃあ何か応援してあげればいいのに、そばにいるだけで悲しいバイトは全然違うよ。寝て泣かなくても起きてる。ここでずっと立ってるのに私何も気づいてない。じゃあここにいる私は誰？幽体離脱は別世界。どっかにも一つの地球があって、地球のような軸が固まってしまったのか。それを見てるさ別世界。どこかにも一つの地球があって、
涙とかでした。涙とか涙とか、ということで次は2期生ですね。タワー投げる価値があったってこと。うどむさん、ミラーボールありがとうございます。キキネさん、ヒデポンさん、ナルセさん、ポンタロウさん、つばさん、なんちゃらさん、ありがとうございます。
った。嬉しい。ありがとうございます。タケルくん。この前やがて菜の花が咲く頃か、これも歌ったことないんだよな。歌うつもりで聞いたこともないから、でも歌わなきゃだよね。でも絶対歌えないよね。絶対むずいよね。ちょっと休憩がてら聞こうかな。休憩ね、レアだよね。何歌おうかな、その後何聞きたいですか、こっそり。これはむずいよ絶対。しかも基本泣いてるじゃんこれ歌ってる時。ちゃんとなんかこうして二人で語り合うことも昨日最後だと思うけど、と思うけど、なんか感動的なイメージ、これ歌うとき。だから、涙涙。それとも、いつの日にか分かる気がする、やがて、名の花が。サビは分かるよな。ワンハーフだけにしようかな。よし、もう一回 A メロ、ワンハーフだけにしよう。全部の木の楽曲歌ってるから。ここむずいな。もう戻って何事もないのに、時は過ぎても時は過ぎても時は過ぎても、よし。こっそり歌おう、こっそり。あ、音楽鳴ってた。でも大丈夫。こっそり。歌ったことないからな。あんまやらないからな。特別な曲。卒業の旅行を待たさせてもらうよ。思い出なんか浸りたくないんだ。こうして二人で。
歌えるようにしておきます。確かに困ったら泣けばよかったんか。確かに。また練習しておきますこれね。あと2回ぐらい歌ったらいける。サビも聴いとけばよかったな。いい歌でも感動しそうだね。いい歌だよね本当に。できなかったところを復習してた。つもりだ風に吹かれて、つもりだ風に吹かれて、ここでまた会おうってことか。ここでまた会おうが間違えたよね。 OK です。次何歌おうかな。風に吹かれても風を待つ。めっちゃ風やん。あ、暗闇？確かに。暗闇にしようかも。無力？どっちかにしようかな。無力からしようかな。2票入ったけ。あ、うまいかも。あ、なかった。無力なかったです。じゃあ暗闇で。片思い。まあ時間はいっぱいあるから全部歌えますよ。お、MV だ。I'm not afraid to die.
ふどもさん、ミラーボール、ありがとうございます。やするぱんさん、ゆうたパパさん、ありがとうございます。海の音が聞こえた。 MV だから。何にしようかな、次。普段はあんま歌わんやつ。ポニーテールほどくやつあるっけ。ハヒフヘホあるんか。ある。そして人は無力と思い知る。ポニーテール、知ってない君の好き。
からね。小豆島もやりたかったな、モノマネ。ないんだから、ないな。小豆島ないからモノマネ、そう、小豆島モノマネしたかった。そんなのじゃないし、数がポイントです。夢版はね、でも2人ずつの歌終わりだから、カラオケだ、アカペラ。アカペラでさ、モノマネむずくない？シュワージャーネ、オリメン誰だっけな。シュワージャーネ、シュワ、チホさんとかか。シュワージャーネしようかな。マリナさんしかできないな。あとあずみ、あとりょうくんとノアビ。I'm not afraid to die.
できる傾向になってきた。ひなさんも分かりやすいんやけどな。ということで、どうしましょう、次は。ユニット、全部、歌ってないか。人を、そして人を見よくと思いする。あ、あるじゃん。そして人は無力と思い知る。ないって言ったよね。あった。あれ、さっきないって言ったのこれだっけ。あった。あったよ。Oh
正式名称かわいい、ありがとうございます。僕が僕でなくなる、僕が僕じゃん。アヒルネホ、そしているか、そしているんか、そして、そして、あ、ないわ、ない、ないです。そして僕が途方に暮れる、なんか新しい曲できてない、ない、ないです。ジュースなくなったからジュース入れてこようかな。ジュース入れてくるね。新しいコップにしようかな。ジュース行ってくる。え、でも待って、この服恥ずかしくね。どうしよう、どうしよう。誰にも会わんかな。だってブリブリワンピースだからさ、ちょっと恥ずかしいじゃん。大丈夫かな、誰にも会わないよね。
ちょっとジュースの清掃中で下まで降りてきた。誰にも会わないようにエレベーター使わなかった。階段ダッシュしました。階段無事です。店員さんしか会ってない。でも店員さんとしか会ってないけど、店員さんと喋ったんですけど、めっちゃニヤニヤしてた。ニコニコ。大丈夫か、変だと思ったかな。今ジュースいけますかって清掃してたから。そしたら違う会議もあるので違う会議に行ってくださいって。下、いや見えるんですよ。しかも私ズボン履いてるのね。まあいいや。掃除してる店員さんに、店員さんと喋った。そうだから T シャツ、スカート、ズボンみたいになってる。絶対変なやつだと思われた。リンゴジュース、よし、じゃあやろっか。まさかの掃除のタイミングとかぶって遠いところまで行ってきましたよ。何歌おう。息？息？僕の場で止まらなくていいんだ。好き
小さな声の歌聞こえる。
こっちか。なんか J-POP をさ、カラオケでもう全然歌ってないから懐かしく感じる。中学生とか高校生とかの J-POP 歌わない。どんなに時が過ぎ去っても君の顔が浮かぶなのも違う空を見上げていたって忘れないよ。遠くから眺めてるだけなら
よ。MV ですね。MV バージョン。海の声が。長いですね。恋しようかなって。いいね。いいじゃん。そう思える気持ちが大事です。何歌おうかな。結婚して恋飛ばしとる。恋飛ばしとるだね。制服の重さ。あんまり歌ったことない。重い、本当だ。重い、重さ。できたら次は「やりたいことできず無力されてくまで」「どんな風に僕は壊れてゆくのだろう」「逃げ出したいって思ってた」
制服の重さ。なう、早いね、時間経つの。よかった、やった。あんま歌わないよね。でも好きですよ、制服の重さ。2回ぐらいやったことあるんですけど、あれやりたいな、初恋の鍵初恋の鍵、愛の重さもうちょい取っとこう、終盤にあるかな。先月初恋の鍵なん結構聞いたよね。先月いっぱい聞いた初恋の鍵。
ございました。自然と私より行こう。あ、ジュリエットを次歌うわ。ジュリエットジュリエットは次で。Thank you.
主義でした。何歌おうかな。あ、ジュリエットか。そうだそうだ、僕とジュリエットだ。ポップ、大人たちの振り
追っかけはしてるじゃん、歌えんな。君は悪くない、悪く泣かなくていいよ。ミラーボールありがとうございます。悪くまでしか歌えんね。君は悪くない、悪く泣かなくていいよ。ユニット何があったっけ。木体日暮らしか。あ、ディフェンス。日暮らしね。ディフェンスいいな、後でやろう。ひまわり、日暮らしから行こうかな。日暮らしどこい。レイカのディフェンスいけるかな。レイカまず日暮らし。
ですね。ありがとうございます。フランスの恋でした。16なんて遠い昔だ。なんだっけ、やばい、45分、やばいね。ひまわりの正式名称。
ひまわりはひまわりだっけ。ひまわりはひまわりか。やばい、270件ヒットだって。ひまわりあった。270件ヒットしたからやばいと思ったけど、 AKB さんだから上の方だった。 A アルファベット。やばい、あと2曲ぐらいだ。3曲ぐらい。まあ最後いいからいいか。で、時間あったら愛の重さ。生きていれば色々あるさ、嫌なこともつらいことも
じゃあ次、締めということで、その後男女を読む。締め。ラスト。喉やられた。ありがとうございました。ちょっと最後まで歌えないと思うけど、愛の重さいきます。ありがとうございました。
カラオケ。